どうも、いつきんです。前回は装備強化に関して解説をしてきました。ある程度の目標を定めることで、育成の方向性がわかりやすくなったと思います。今日の動画は、育成した英雄を使って遊ぶコンテンツ、闘技場について解説していきます。闘技場コンテンツはストーリーを進めると早い段階で解放されます。最初のうちは育成しきれていない状態でも勝てるような相手が表示されるため、挑戦の旗が溜まり次第消費するようにしてください。闘技場の挑戦で獲得できる制服の証はロビーのショップでスタミナや任意の英雄の凸を行える未知の石板、闘技場装備と呼ばれるレベル88装備と交換できます。また、武器、防具の表彰石とも交換できるので、いくらあっても困りません。闘技場には、リーグと呼ばれるランクがあり、ランクアップしていくと、初回ボーナスとして大量の天空石をもらうことができます。さらに、週間ランキングとして、毎週自身がいるリーグのランクによって報酬がもらえます。多くのプレイヤーがチャレンジャー、チャンピオン帯を維持して毎週600から800個の天空石をもらっています。今日は月営の円ミッションの目標であるゴールドランク、中級者の目標であるチャレンジャーランクに向けての解説をしていきます。ゴールドランクまではボット戦が多いので、対戦相手を絞って戦えば簡単になれます。シルバーランクまでは1体編成も多く、ゴールドになるにつれ4体編成が増えてきます。4体編成でもワイバーン討伐編成を使えば、フューリオスの防御力ダウンからアレクサやムームの攻撃で1体ずつ撃破していけば勝つことができます。不安であればアレクサかムームを外して、月営の円で選んだ英雄を編成してください。アンジェリカも編成しているので、最悪攻撃を食らったら回復させましょう。ワイバーン11段階くらいまでを討伐できるステータスがあれば、スピードは200前後あるはずなので、相手が先に動くことも少ないはずです。ゴールドランクまでは編成を考えなくても上げることができますが、ゴールド5からチャレンジャー帯は一番プレイヤー層が多くなり、簡単に勝つことができません。ここからは攻め編成の組み方、英雄同士のシナジーについて解説していきます。基本的には攻め編成には2種類あり、相手より先に動いて一掃するクリーブ編成と相手の攻撃を全て受けた後に攻撃するブルーザー編成に分かれます。クリーブ編成の利点は闘技場消化が早く楽であることです。デメリットは相手より早く動かないといけないので、スピードオプションが極まった装備が必要なことです。また、スピードステータスで決定されるバトル開始時のアクションゲージには乱数があり、最大プラスマイナス 5% されるので、相手よりスピードが上でも、運が悪ければ相手が先に動く可能性もごく稀にあります。ブルーザー編成の利点はほぼ確実に勝てることです。デメリットはクリーブとは逆にやや時間がかかってしまうところです。闘技場は毎週日曜日の22時に一旦クローズします。このクローズ直前のランクを参照して翌日の月曜日に報酬が配布される仕組みになっています。レジェンドランクになると攻められる回数が増えてくるので、時間をかけて攻めているだけだとポイントを盛ることができず、逆にランクが下がってしまうことがあります。レジェンドランク以下であればそこまで活発にランクが変動することはないので、基本的にはブルーザー編成で攻めることをお勧めします。クリーブについては様々なタイプがあるので一部紹介をしていきます。基本的な考え方は相手の上を取って全体攻撃や1ターン2回行動できる英雄を使って行います。最も強力なのがランを使用したクリーブ。ランはスピードが最速キャラでありながらも全体に防御力ダウンを付与できる英雄であるため、その後につながる攻撃が必殺級になります。この場合、後につなげる英雄として同じくスピードが最速に近く2回行動できる可能性がある貴族性のシダー。クリティカルを2回出すことでゲージがアップし、防御力貫通攻撃を繰り出せる光パベルが代表的です。この編成のポイントは、ランとシダーが同程度のスピードであることが条件なので、非常に高難易度です。ランからつなげる英雄がいない場合は、ランの全体攻撃に反応して、味方のアクションゲージをアップする火のイセリアや、ジャック王のような英雄を使うか、クリティカルの数によってアクションゲージがアップする闇ドミニエルのような英雄を使います。クリーブ攻めは英雄が揃っていないと実現できないので、序盤のうちはブルーザー寄りの攻めをおすすめします。
ブルーザー編成の良さは何といっても選択肢が多いことと自分の防衛編成に転用できることです。ブルーザーとは耐久力がありつつ火力が出せるような英雄を指しますが、一見ブルーザーでない英雄でも装備オプションによっては相手の攻撃を受けてから動かすという運用もできます。さらに強力なブルーザーも多く、ヤミラビーやアレンシア、シューあたりが揃っていれば非常に楽に闘技場で勝つことができます。また先ほど解説したクリーブ編成を警戒してベリアンやシューのような反撃系の英雄が多く、ロエンナを入れることで反撃されるたびにガンガン回復できるというメリットもあります。闘技場でどうしても勝てないという人はベリアンが編成されている相手に限定してロエンナを編成して挑んでみてください。また闘技場は AI 戦闘と呼ばれ、相手は決まった動きしかしてきません。例えば貴属性の相手は氷属性が存在していれば優先的に攻撃してきます。この性質を用いて相手の属性に合わせた英雄を編成することで壁にしつつ戦う戦法が有効的です。代表として現在ピックアップ中の氷クラウは貴属性の攻撃を受けるにはもってこいの英雄で、さらにはダメージを食らって HP が減れば減った分だけ大ダメージを与えるスキルも使うことができます。壁として使いつつも攻撃もできる英雄なので、持っていない人は手に入れておくと良いかもしれません。防衛編成の組み方は時期によって変わります。新しく実装された英雄次第で簡単に突破できたりするので、変化の流れが非常に早いです。最近で言うと、エピソード4で覚醒する光アーディンの登場によって、クリーブ攻めがしづらい環境になりました。防衛編成は自身の防衛率にも直結するので、なかなか公開されるものでもありません。そのため、基本的には誰かの編成を参考して組んでいきましょう。参考にするのに一番簡単なのが、レジェンドランクにいるプレイヤーたちの編成です。ランキングの総合ランキングから上位100名の編成をゲーム内で見ることができます。ここを見るだけで防衛でよく使われる英雄が分かったり、中には編成丸ごと一緒であることもあります。そういった編成をまず真似してから防衛に失敗していたらどこが悪いのかを考えていくと良いでしょう。ただし闘技場に関しては絶対に倒せない編成はなく、クリーブを警戒すればブルーザーに弱く、ブルーザーを警戒すればクリーブに弱くなるという風に弱点が必ずできます。なので防衛編成を組む際はある程度割り切ってどの編成に攻められたくないかを考えて組んでみましょう。自分はクリーブに攻められると簡単に突破されたみたいで悔しいので、クリーブを警戒する編成にしてます。ブルーザー編成相手には時間をかけさせたから実質勝ちという精神でやってます。チャレンジャーランクからチャンピオンランクはさほど違いはありません。むしろチャレンジャー帯の編成の方が独特なものが多く、チャンピオン帯はある程度同じような編成が多いという環境になっています。人によってはチャンピオン帯の方が楽に勝てるということもありえそうです。闘技場は連勝するともらえるポイントが多くなり、リスト更新すると連勝記録が中断されてしまいますが、チャレンジャー帯はリスト更新をしてでも戦う相手を選んだ方が効率がいいと思います。狙い目はやはりベリアンが編成されている相手、もしくはランを起点とする編成の2つです。ベリアン編成は先ほど触れた通り反撃回数が多いことを利用してロエンナを入れることで非常に簡単に倒すことができます。あとは相手の火力役の属性に合わせて攻撃を受けられるナイト、逆に攻撃されない属性にしたアタッカー英雄で攻めます。もし獅子王チェルミアがいる場合は同じくベリアンを利用して攻撃することができるのでおすすめです。ラン編成は一見強そうに見えますが、効果命中が低いランが多い傾向にあります。そのため効果抵抗率を100程度持った編成でも簡単に相手のデバフを弾くことができます。防御力ダウンが入らなければ大したダメージではないので、しっかり受けた後に反撃しましょう。こういった編成に強いのがヤミラビーです。ランは脆いのでヤミラビーのスキル3で蘇生用に使うこともできます。少し抵抗を持った反撃型のヤミラビーであればより快適に処理することもできるでしょう。ランから全体攻撃をつなげてくる編成もあるので、アウリウスをつけたナイトも一緒に編成して極力ダメージを減らして全体回復ができるプリーストで回復してしまえば簡単に倒すことができます。というわけで今回は闘技場について解説をしてきましたがいかがだったでしょうか。攻めや防衛編成に関しては各英雄の特徴を理解する必要があるため
非常に難しいものとなっています。まずは他人の真似をして少しずつ学んでいきましょう。攻めに関してはブルーザーであれば耐えてから攻撃するだけなので分かりやすく楽に戦えるはずです。チャレンジャーランクは正直チャンピオンランクより独特な編成が多くて大変なんですけど、自分が得意な相手を見つけて確実にポイントを上げられるようにしましょう。闘技場を勝ち上がるためにもさらなる装備の強化が必要ということで、次回からは各コンテンツの攻略解説を投稿していきますので、ぜひそちらもご視聴ください。それでは今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。